ログインをしまして、イベントがあるっていうことなんですが、どんなイベントが、アンファタ甲子園ですか？イベントって。そういうことですか。ドデカハタ出現。前回と同じですね。そうか、結構スパンが短く来ましたけど、アンファタ甲子園のこと？イベントが来るっていうのは。ドデカハタは健在で、前回の引き続きで行われる。で、ドデカハタ獲得すると30本。これも変わらず。出現場所はランダム。今回先に出てくれた。今回は、ヒカキンさん VS、これデカキンさんですか？ハチキンくんと、これなんだろう。デカキンさんっぽい。はぁ、限定スキンが、デカキンさんも猫ちゃん飼ってらっしゃるんですよね。ちょっと名前がわかんないんですが、猫ちゃんがくっついてる。かわいいスキン。まあ、新しく箱ができた。宝箱が出てきたっていうことですね。で、特別なチャレンジもある。ということなんで、今回はヒカキンさん VS デカキンさんっていう、アオハタ甲子園っていうことですね。なるほど。コラボイベントっていうことで、これやりそうですね。お二人でコラボ実況やりそうな感じしますね。あ、久しぶりにこの画面が出てくれました。シーズンランク、ちょっと恥ずかしいですが。ベニアル、これね、意外に欲しかった。これは面白い。ありがとうございます。で、アオハタ甲子園とは、はい、知ってます。知ってます。いつもの感じですよね。はいはい、知ってます。出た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 。なるほど。いやー、どうしようかな。もうね、次、青畑甲子園来たら、青チームにするって決めてはいるんです、いつも。で、前回もスキンが欲しさに、愛にしたんですけど、いや、今回も青で、ずっと青がかってますもんね。青チームにする気満々だったんですけど、いや、ヒカキンさん人気は、絶大なるものがあるので、って言ってみんな、ヒカキンさん優しいんで、デカキンチーム応援しようとか、なるのかな？やっぱり、ヒカキンさんでいきます。ヒカキンさんチームに所属して、青畑甲子園をやろうと思います。いやーもう毎回青チームにしようと思うんですけど、はい、いいです。蓋開けてね、青チームが多いかもしれないけど、今回は私はヒカキンさんに所属します。あ、で、青畑ガチャ、すごいな、これ。何これ。メカ魚みたいな。うわー、なんでこれいつも可愛いのにしてくれないんだろう。いつもなんか、メカっぽい。アオハタはそれで統一でいくのかな？シーラブラックシーラ。ガブ。え、このワード見たことありますけど。ブルーシーラ。レッドシーラ、スイスイ。ワードも、ネタ切れじゃないですか、ワード。大丈夫ですか？あー、なるほど。アオハタ甲子園が来てるということと、あ、待って待って待って、ガチャが変わってる。ガチャが変わってる。かわいい。かわいい。クリオネ。これはちょっと絶対に欲しい。かわいいですよ。何このイカみたいな。復刻は、これですね。イカ、これ、大王イカみたいな感じですか？で、タコの人がいる。タコ人間かな？タコ人間？タコスケ？クリオネ？あ、やっぱり大王イカ。で、タコスケ？タコ人間？タコマン。タコマン。あれ？発音がわかんなくなってきた。タコマン。タコマン。どうだったっけ？タコマンでいいんですか？わかんないけど、ちょっと面白いな、これ。いやー、クリオネ欲しい。これは残るのかな？残らないのかな？どちら？アオハタ甲子園だから、残らない？でも、イベントはない感じですもんね、アオハタ甲子園。今んとこ、そうですね。はー、なるほど。報酬が、あ！なるほど！報酬がやっぱ違ってる。でも、相当集めなきゃいけないですけど、デカキンさんのスキンももらえる、相手チームのスキンも今回からもらえるっていうことなんですね。え？ 3 万本 ?2 万本ちょっとハードルが高すぎる。そうか、そこまでやらないとっていう感じですね。で、まあ、1位と2位は2000枚しか変わらないので、あとはまあ、オーラがもらえるかどうかっていうとこですかね。いや、相当やらないとダブルでもらえないのか。じゃあまあ、せっかくなんで、まず1回だけやってみようかなと思います。じゃあ、真っ赤っかですけど、ヒカキンさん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 。え、これデカキンさんチームの方いる？ボットかな？やばいね、これ圧勝なのかな？そうとも限らないのかな？赤チームばっかりですけど。あ、いいポジションにいる。いいですよ、もうゲージがすごい入ってる。え、もう半分ぐらいいってますけど。
これでいいのかな。なんか真ん中にあった大きい旗がちょっと見当たらない。見当たらないけど通れない。あー、青鬼が見切れてますけど、あの特別仕様の青鬼じゃないので、まあ普通のイベントなし、イベントなしっていうか青旗更新だけっていう感じですか。30本ありがとうございます。ポジションが非常に良かった、最初から。いやーやばいなこれ。今ちょっと追いかけられたら、あースキン変えればよかった。あの青い人に今日もらったやつ、もう名前が出てこない。もうなんか名前がね、スキンの名前がもう分かんなくなってきちゃった、多すぎて。でもちょっとクリオネ欲しい。あ、これだー。なるほど、これも何体か集めるとキラキラになるっていうことかな。まあ宝箱争奪戦ですね。あ、やばい、変なとこ来ちゃった。下にいればよかったかな、多分もう。ちょっともう無理だな。あー、もう無理だな、宝箱だけ開けよう。ここの旗も多分無理よ。無理無理。ガスマスクが出ない。あー、ダメだ、命を落とす。あいやー、そういうことか。まあ、青鬼は普通ですね。で、一回やれば八金くんが入手できるっていうことで。かわいいな、これ。じゃあ、ちょっとこれまた使って、もう一回やってみたいと思います。よし、行きます。あ、意外と大きいですよ。かわいい。八金くん。なんかちっちゃいイメージありましたけど。ねえ、あの、蜂の子みたいなスキンあるじゃないですか。蜂の赤ちゃんみたいな。あんなくらいかなと思ったら、まあまあ大きいですよ。まあまあ普通のこのヒカキンさんスキンと比べるとやっぱ2倍ぐらいありますね。あ、デカキンさんいる。かわいい。ちょっと旗を頑張れば相手チームのスキンも入手できるっていうのがまた今回違うとこですね。いや、デカキンさんの猫ちゃんのやつ欲しいな。お団子みたいになってるやつ。30本ゲットで、あ、宝箱ね、争奪戦だね。いや、かわいいな、デカキンさんスキンも。もっと大きいのかと思ったらヒカキンさんよりちょっと小ぶりな感じもする。名前なんだろうね、猫ちゃんの名前。ちょっとド忘れしてしまって。多分もう、ヒカキンさんとデカキンさんは何回かコラボされてると思うので、この今回の青鬼オンラインのイベントもおそらく一緒にやるんじゃないかと思われますので、まあ、ヒカキンさんチーム、デカキンさんチームでやるんじゃないかなと。もうここ無理だね。無理だね。無理無理無理。無理だ。危ない。ガスマスクがないとちょっと無理だ。そうか、ガチャも引かなきゃいけない。残るかな、残らないかな。織田信長が残らなかったことを考えると今回は残らないのかもしれない。あ、ここも開けられちゃった。いや、欲しいな、あのスキン。ちょっとしばらく頑張らないと。めちゃくちゃ多いですよ。すごいね、ヒカキンさんイベント目白押しですね。夏休みイベントなんか来るかなと思ってたんですけど、プレゼントボックス的なのは今のとこない感じ。ふぅ、危ない。いやいや、すごいいるな。めちゃくちゃいるよ。危ない。キラキラはない。ないね。いやー、ガスマスク。使ってしまった。ある、キラキラ。はぁ、私どこ？キラキラ。取れなかった。ダメだ、これ。負けだ。負けだよー。やばいやばいやばい。よし、ここでガスマスクを引くという運がない。ない。あ、力尽きた。いやー、ダメだった。でもまあ、旗はまあまあ、もらえましたね。2試合で。ありがとうございます。おー、これがベリアルですか？合ってますか、名前。違ってるかな。違ってたらめちゃくちゃ恥ずかしい。まあ、いっか。よし、行きます。いや、これ系めちゃくちゃ多いですよね、こういうの。いや、結局、デーモンも取れず。あ、羽が赤いのね。デーモンも取れず。でしたので。オーラもね、青オーラ、全シーズンはいただいたんですが、あっさり終わりまして。いや、面白いね。この羽がある人たち絶対、徒歩だもんね。歩くんですもんね。いや、ちょっと欲しいなぁ。デカキンさんのあの、宝箱、欲しいなぁ。やばい、お腹がめちゃくちゃ鳴る、今日。お腹すいた。まさかの青旗甲子園だったので、なんか特別イベントかなと思ったんですけど、やばい、お腹鳴って。音入ってないね。あぁ！はい、で、チャレンジなんですけど、結構ありますね。ヒカキンさんとデカキンさんのコラボイベント、青旗甲子園のチャレンジが、ドデカ旗を獲得するが、30回ってことですね。これ、10回が3ページあるので。で、八金くんで青逃げも9回ってことかな？ブヒブヒデカキンで青逃げも9回か。ブチャ&ミニタンで青逃げ。やっぱスキンゲットしないといけない感じですね。めちゃくちゃあるな。フレンドマッチも60回ってことかな。で、スキンチェンジさせるのは、前50体ぐらい必要でしたからね。
大丈夫かな大丈夫かな項目が多い、16項目もある。やば、いやこれは頑張らないといけない感じですね。はい、ということでこれ可愛いんですよね。ちょっとだけ弾いていいですか時間間に合うかな。ちょっとだけ弾こうと思います。動画ね、別にした方がいいのかもしれないんですけど、ちょっと欲しすぎる。クリオネが欲しいなぁ。まあそんなすぐには出ない。30例ぐらいで一回やめといて、また次回ガチャの動画にしようかなと思います。鳥人間まだいる。あ、来た、タコマン私は日本足です見ればわかる。すごいなぁ、かわいそうに。じゃああと10連、あ、あと20連やって終わりにしたいと思います。いやー欲しいなーって言って、いつも欲しいと思うと出ないんで、クリオネはまた狙いたいと思います。おー、ゴーゴー、どうだ、出ないね。いやーそう簡単にはっていう感じなんで、またちょっとクリオネ狙ってやっていきたいと思います。はい、ということで今回はっ今もう5時ぐらいなんですけど、この今の動画を撮ってるのはもう完全にヒカキンさんが優勢になっておりますね。はい、じゃあ引き続きやっていこうと思います。はい、最後までご視聴ありがとうございました。よかったらまた他の動画も覗いてみてください。それではまた、バイバーイ。